Experience starts here. ANA, World Air Current.J-WAVE ANA ワールドエアカレントポッドキャスティング、今回は11月25日放送のパリスペシャル。まず登場するのはシンガーソングライター矢井田ひとみさん。矢井田さんには2013年10月にお越しいただき、パリの思い出を伺いました。大学1回生の頃に語学留学という形で、1ヶ月間だけなんですけど、初めての海外一人旅をしたのがパリなんですよね。映画のアメリの雰囲気にも象徴されるような、なんか全てがおしゃれに見えたりとか、こう心がウキッとするものがたくさんあったりとか、なんかそういう印象があります。ずっと憧れ続けてたパリ、初めて降り立った時のファーストインプレッション、どんな感じでした？うわ、本物の凱旋門やみたいなこれや、絵はがきでしか見たことなかったシャンゼリーゼってこれやって。そうなんですよ、すごい上を見上げれば感動するものばっかりだったんですけど、フランス語の音の響きが大好きだったので、生のフランス語の響きと凱旋門とエッフェル塔とみたいなのはやっぱり感動しました。なんて言っても美しい街だもんね。なんでこんな綺麗に街が作られてるんだろうって、それは心を奪われ、古いものがきちんと残されている感じも、いいなと思いますね。その後というのは、はい、その後ロンドンでレコーディングとかをデビュー当時よくさせてもらってたので、2、3日休みがあると電車でパリに行って、ユーロスターかも。そうです、そうです、ちょっと時間を見つけてはすぐパリに行ってましたね。ここはぜひ行っといた方がいいよって、これヤイコのおすすめみたいなところありますかね？そうですね、私が感激したのは、電車のキオスクみたいなので売ってる、もうカヌレ、あのちっちゃいカヌレな。そうです、ちょっとお酒の味もするような、わかるわかる、カヌレねカヌレ、あの硬くも柔らかくもないスポンジみたいなやつ そうですちょっとこう染みてて、ちっちゃいのにすごい重量はあるみたいな、ちょっと重みがあってでシロップかかっててキャラメルでコーティングしてみたいな感じです。あれめちゃめちゃ美味しい。あれそう、キオスクみたいなところにも売ってるの？売ってます、クロワッサンとバケットとそれとみたいなのがあったりして。美味しいですね、はい、お店とかは？お店とはちょっと違うかもしれないんですけど、美術館はよく行ってました。あ、そう、それこそルーブルとかも行きました。ルーブルはもう1週間通ったけどまだ見れなくて。でも偉いね、通ったんですか？はい、広いですからあれ、1日じゃ絶対回れないんですよ。でも1週間かけて通うんだ。通いました。昨日ここまで見たから今日ここからみたいな。結構1週間チケットみたいなのが売ってた気がするんですけど。すごいよね、でもね、でもなんかこう果てしないというか、こう気が遠くなるぐらいでかいじゃないですか。そうなんですよね、絵とかってやっぱり実物見るとこんなに写真と違うんだなっていうのをそこで初めて体感しました ね。僕も何遍かそういうショックを受けてんだけど、例えばゴッホのさ絵とかって盛り上がってんじゃない、この絵の具が、間近で見るとあれ彫刻だよな、こう吸い込まれてしまうんですよ、うわーってなってるね。このデコボコ一つ一つが彼が押し付けたんだって思うと、もうゾーッとするしいつまでも見てられるみたいな。そうね、はい、やっぱりそういうのその場でいつも見られるっていうのはすごいことだなと思いますけどね。続いて登場するのは東京海洋大学名誉博士さかなクン。昨年8月にお話しいただいたパリでの楽器探しと素敵な交流をされているお寿司屋さんのお話です。20年ほど前、本当にまだ若い頃ですね、制御成り立てのことでしょうか、よし一人旅するぞと。でその時なぜパリを選んだかと言いますと、中学の時に吹奏があると思って勘違いした吹奏楽部から楽器マニアになりまして特に管楽器が好きだったんです、今でもなんですけど、ぐるんぐるんに巻いた不思議な形のクラリネットとかサリスホーンとか見てみたいなと思って、そしたらメーカーがパリが多いですので。そうですね、管楽器はねフランス製多いもんね、セルマンさんとかルブランさんとか、クランポンもそうですね、クランポンさんもそうなんです、クラリネットと言われるね、よしパリに行きたいと。それでパリに行った、お金貯めて一人旅で行きまして、ところがですね、言葉が全然勉強していかなかったんで、電車の乗り方もバスの乗り方も飛行機の乗り方もチケットの買い方も何にも分からなくて旅営どうしようって思って、わお本当にはちゃめちゃな旅で、
でもやっぱり綺麗な街だからね、街に見ただけで感動するよね。そうです、街本当綺麗ですもんね、うん、おーシャンゼリーゼギャギャッとセーヌも見てセーヌもそう、はい、で楽器はその時はどんな楽器を探してたの？自分が声が高いもんですので、うん、低い音が好きなんですなんで高校からはバスクラリネットを吹いたんですけど、バスクラとかコントラバスクラとかさらに低い音が聞いてみたくて、できたらその楽器の姿見たり。綺麗だもんね、はい、またでかいしね、バスクラコントラはね、でかいんですよね、びっくりするよね、はい、ああいうの探しながらぐるぐるのぐるぐる巻いたやつ。そうなんです。ところがですね、はい、びっくりなんです博士先生、うん、いざパリの楽器屋さん訪ねると、うんうん、そういった楽器は、うん、もうアメリカと日本がみんな買っていっちゃうって言うんです。そうなんだ。逆に日本製の楽器がずらーって結構並んでまして、う、ね、うわーそうなのって。そうかもしれない、びっくりしちゃいました。そうかもしれない、はい、でその後ですね、パリでお寿司屋さんに通ったんです。ラオスのコバさんっていう小柄なおじちゃんが寿司コバっていうお店を持ってまして、でそのコバさんと仲良くなって、コバさんのところに毎日のように寿司食べに行ったんですよ。コバさん今日も寿司握ってくれよ、さかなクン何でも握ってあげるよって、さかなクン明日の朝どうなの、早起きしたら市場連れてってあげるよ、いいですかコバさんって言って、大市場、パリの大市場ってすんごい生のマグロがいっぱい並ぶんです。ああそう、すごい、日本だと冷凍マグロのイメージだって、生のマグロがいっぱい、ロンドンもそうの、冷凍じゃない、はい、そのままのマグロが手に入るから、はい、うまいんだよね。いやうまいですよ ね、もう本当に美味しくて、そうでっかくないけどな、はい、いい大きさです ね、うん、お寿司にはちょうど、ちょうどいいな。そしたらその小葉さんが、いやさかなクンの絵可愛くていいよ、じゃあ僕の寿司屋の壁にいっぱい絵描いてよと、で分かりましたって言ったんですけど、実はその小葉さんのお店が大繁盛だったんで、お客さんもいて壁に絵描けなかったんです。でその代わりにスケッチブックに小葉さんに漁長になった寿司のお魚いっぱい描いて、帰りの日に小葉さん壁画描けなかったですけど、これはお土産で、これプレゼントです、さかなクンありがとう、だけど壁に描いてほしかったよって。そしたら会社の方がパリに一人旅するって言うんで、じゃあ小葉さん訪ねてくださいって言ったら、帰ってきたらさかなクンの絵がメニュー表の表紙になってて、わあ嬉しいと、小葉さん粋なことするなと。でそしたらその後ですね、また行った、アナザースカイさんで、さかなクンゆかりのある海外の土地ありますか、パリですって言ったんです。じゃあパリでどういう思い出ありますかって聞かれたんで、いや小葉さんに通ってって話したら、じゃあその壁画描く約束を実現しましょうと。でパリで小葉さんのとこ行って、じゃあ小葉さんのお店が新装開店で工事中だったんです。でちょうど壁画に絵描けると、素晴らしいタイミングだね。でそれで絵描けたんです。で飛行機ギリギリまで夜中までずっと描きましてマグロとか、はい、いい思い出。でもそういうのも出会いからだもんね、はい、はい、だから本当に旅って続いていくんだなっていうのが本当に嬉しくて、ね、はい、続いて登場するのはフリーキャスターでエッセイストの雨宮塔子さん。2014年9月、当時およそ15年パリにお住まいだった雨宮さんには、おすすめのパン屋さんを教えていただきました。どのあたりに一番初めお住まいだったんですか？三類島というのはご存知でしょうか？はいはい、岸恵子さんもお住まいだったところですけどね。いわゆるセーヌのってことですよね？そうですそうです、もうセーヌに挟まれたような三角巣みたいになってるとこね。そうですそうです、あんなところちゃんと住めるんだ。住めるんです、水回りは悪いですよでも。あらそう、何それ選ばれたんですか？そこ、そこはですね、憧れ？いやいやそんなことないです、うん、とにかく何も知らなくて、はい、たまたま母の友人の友人の友人ぐらいの遠い方のお嬢さんがですね、はい、本当にアパートを決めとかないと大変なことになると、うん、心配してくださって、うん、で彼女も三類島に住んでたんですけれども、たまたまいい物件が三類島ではありえない物件が出たから、もしよかったら、うん、とっとこうかと言ってくださったんですね、うん、見ず知らずの人ですよその親切にもそう言ってくださってまあでもね、外国行くとさ、まあ、日本人に限らず本当にこうコミュニティって知り合い同士の助け合いみたいのってすごく大切だよね。そうですね、そういうコミュニティに属したくないってかっこつけていながらすごく甘えてるんですよ結局ねそうですそうです、いや本当そうなんですよね、はい、なんだかんだ言って異国で暮らすのって大変なことがあるじゃないですか、いろいろと。そうですね、あ、そう、三類島に、それは長く住まわれたんですか？はい、3年
有名ですね。あ、そうですか。あのパリのお住まいになってて、ここは絶対見といた方がいいわっていうようなところってあります？私パン好きなんですね。そういった方のためにですね、うんうん、おすすめのパン屋さんが1点ありまして、そのお店はデュパンエデジデっていう。デュパンエデジデ、はい、はい。これはどんなパン屋さんなの？これはですね、そのシェフというかブランジェリー その作る人はですね、元はパン屋さんじゃなくてですね、うん、服飾関係という全く関係ない職種からパン作りに目覚めて、それもこだわりがあるのか1点だけでやっている。本当に考え方も素敵で、でも味も繊細で丁寧な作りというか。パリってさ、毎朝何バケットを買いに行くみたいな、そういう世界なんでしょ？そうなんです。もう7時に開きますんで、うん、毎朝焼きたてのパンが食べられるという日本では味わえない幸福感が、ね、うん、でやっぱりそれが美味しいな。そのいわゆるこうフランスパンってやつ、固いやつ。いや、あのね、おすすめはですねスペシャリティですね。それはカンパーニュパンといって、あの茶色い丸いパン、あれも美味しいんですけど、私はですね、うん、ビエノワズリーというちょっと甘いパン、うん、それがちょっと普通の繊細さじゃないんですよ。え、甘いって何で？ブリオッシュみたいなことなの？ブリオッシュだったり、あのパンオショコラだったり、クロワッサンとか、そういうパンが全て美味しいですけれども、あとお惣菜パンも美味しいです。 そう、あまりないパリはないんですね、惣菜パンというのが。なるほど、逆にね、新鮮で、うん、また日本とは違う感じで楽しんでいただけると思うんですけど。あ、本当、はい、え、場所どのあたり？カナルサンマルタンって、ね、うん、10区に当たります。10区ですか、はい。ほらパンってさ、いっぱいあるじゃない、街のつじつじパン屋さんだから、どれが美味しいか分かんないもんですね。で、大体パリは美味しいって言われるんですけれども、はい、やっぱり皆さん何日かいらっしゃると、うん、そうじゃないことが分かるんですか？分かる。それほどでもないのもある、はい、あります。もうやっぱり日本もレベルが高いですしね。そうですよね、あと驚くのは、はい、ちゃんとその目をつけた素敵なパン屋さんには日本人の研修生が必ずいます。さすがですね、あの情報量は。あ、そう、どうしたらって、必ず日本人がいます。で、彼らはそこで勉強して日本に持って帰って、で日本でやろうと思ってるんだね。日本がレベルが高いのも分かりますね。あ、そうね、一番好きだなと思うことなんですか？本当に空の色が毎日違うんですよ。それはその季節だったり、ある時間帯だったり、はい、空を専門に描く絵描きさんもいるんですけれども、うん、その人の気持ちが分かるくらい子供もいますからね。そうね、あの日本から帰ってきて、ああパリの空だねって。やっぱり空が綺麗っていう。綺麗ですね、色ですね。 あれはあのフランス人すらパリと地方都市は違うみたいですよ。パリ独特のものらしいですね。あ、そうですか、さてパリどんな風に付き合っていきたいなと思ってらっしゃいますか？そうですね、大人が大事にされる街ですよね、うん、パリは。なので年を重ねるのが楽しみなんですよね。お母さんになっても仕事をする女性としてもですけれども、はい、女としてやっぱりどう生きるかっていうのがいつもテーマですね。そうね、続いて登場するのは芥川賞作家の平野啓一郎さん。1年間パリに住んだ経験のある平野さんには2010年5月にお越しいただき、パリから行くヨーロッパ各国の面白さとおすすめの美術館のお話をしていただきました。文化庁の文化大使に任命されたと、それは2005年。そうですね、まあ、正式には文化交流士っていう制度だったんですけど、はい、1年ほどパリに住みまして、まあ、その前からパリには何度か行っていて、その後も行ってるんですけど、そういう意味では日本以外で一番馴染みのある外国の都市ですね。当時はまあパリでできることっていうのもたくさんあったんですけど、時間もあったし、結局1年で30都市ぐらいうろうろしたんですよ。ほう、要するにパリを拠点にヨーロッパを見るっていうことですね。だからスペインとかイタリアの方からもスカンジナビアの方まで、あと東欧の方もいろいろ行って、気軽にやっぱり行けるんですよね、日本からと違って。いや、結局東京に来て日本全国いろんなところ見てみようっていうのと、パリにいてヨーロッパ見てみようって、これ変わんないから ね時間的にも大体2時間でどこでも行けてって話ですからね。だからこの前ちょっと仕事でベルリンに行ったんですけど、はい、日本から行こうと思うと遠いんですけど、パリからだと1時間半とか2時間ぐらいで行けちゃうんで、 その感覚はすごく近い感じしましたし、逆にヨーロッパの若い子って本当に10代の頃から気軽に外国に行ってるんだなと改めて思いました。そうですね、それと同時にちょっと離れるだけでっていうか、国が変わるだけでいろんな文化から何からガラッと変わるのがダイナミックだもんね。いや、だからやっぱり東京から北海道行くのと、うん、
パリからベルリン行くのそんな変わらないかもしれないけど、うん、文化は全然違いますからね。違うんだからね、そこがやっぱりすごく大きいよね。そうですね。じゃあ実際もういろんなとこ旅、そうですね、まあ、あの公演とか頼まれることが多くて、はい、で有名な都市に行くとついでに周りの 2,3 都市回ってたんですね。それで気がつくとなんか30都市ぐらい行ってて、素晴らしい経験ですね。楽しかったですし、フランスもはっきり言ってパリだけは本当に特別で、田舎の方に行ったら本当にもう牛しかいないみたいなとこの方が多いですし、はい、そういうところを見てフランスっていうイメージが僕の中でもかなり変わりましたし、それが一番いい経験だったんじゃないかなと思います。パリ旅をされる方にこれだけは外しちゃいけないよっていう何かありますか？何見ればいいですか？そうですね、まあやっぱり美術館は見応えありますし、ブロンリーっていうところに新しい美術館できて、それはアフリカとかオセアニアとかの古い文化人類学的な資料を集めた美術館で、すごく良かったんですね。あのライティングとかもかっこよくて見せ方もうまいですし、ルーブルとかオルセイとか散々行き飽きた人はちょっと行ってみるといいんじゃないかなと思います。モダンにかっこよくやってるよね。そうですね、で迫力あって、うん、あれ見るとなんか20世紀前半のモダニズムってほとんどこれなんじゃないかな種明かしっていうのは、ね、ありますね、見られるものね、まあ、でも実際、まあ、特にパリに関してはその20世紀初頭のピカソだ、みんないた時代ですよね。モディリアーニもいて、シャガールもいて、マチスもいて、あの時は本当にヨーロッパ以外のエキゾチズム、まあ、日本も含めてですけど、すっごいみんなにとってかっこよかったんだろうね。そうですね、オリエンタリズム。だパリって何度かそういう瞬間がありますよね、それこそショパンがいた頃もみんな外国人ばっかりでしたし、そうですね、ベルエポックとかの頃もそうですし、なんか街がそれを受け入れるっていうところもすごくいいことだなと思いますし、そう、いつもそう思う。あの今言ったピカソ、モディリアーニ、シャガール、マティス、みんな外国人なんだよね、でもパリの街で毎晩論議しながら芸術はなんじゃかんじゃって言ってやってたわけでしょ、でもパリ自身は外国人がやってるものでもパリ初の仕事だっていう感覚なんだよ ね、 ね、なんかそこが面白いですね。面白いよね。パリってやっぱり外国から集まってきた人がパリにいると大体行くとこって決まってるから結構顔合わせたと思うんですね。そういうことよね。プラプラ歩いてたらピカソがいてとか、そういうのがやっぱり環境として良かったなと思いますよね。続いて登場するのはミュージシャン野宮真貴さん。何度もパリに行かれている野宮さんには昨年9月にお越しいただき、パリのおすすめそして素敵なエピソードをお話しいただきました。初めて行かれたっていつ頃ですか？初めて行ったのはピチカート5に入った時、最初のアルバム女性上位時代の撮影で行きました、はい、あ、そうですか、1990年か、はい、まあ、もちろんパリに対する憧れみたいなのもお持ちだったんでしょうし、うん、そうですね、やっぱりモードの、街ですし、映画なんかも好きで見ていたから。でも初めて行った時の印象はそうですね、やっぱり街がすごく美しい、あと夕暮れ時のライティングとかね、あの街の街灯を一つ撮ってね、おしなべて日本に東京に比べると暗いじゃないですか、そうですね、街だけじゃなくてレストランも暗いし、でも多分女性がすごく美しく見えるライティングなのかなと思って。パリおすすめの場所ってどこになりますか？あの食べるのも、飲むのも好きなので、やっぱり美味しいものを食べに行くということで、あるじゃないですか。そうなんですよ ね、でもやっぱり地元の人に聞くのが一番と思って、クレモンティーヌ、彼女がパリロックに住んでるんですけど、彼女が普段行ってるグラスリーとか教えてもらって行ってみました、ボンマルシェの近くのル、プティルーテシアっていうビストロ、なんかすごい家庭的で小さなお店なんですけども、タルタルステーキ、美味しかったですね。あとあの、まあ、すごく有名なカフェですけど、カフェフロール、はい、サンジェルマンデプレ、はい、そこもクレモンティーノの家の近くなんですけどね、僕も行った、山下さんっていうギャルソン、そう日本人の。それからどこに行ったかな、あ、サターンっていう、いわゆるなんかソースこってりのフレンチじゃなくて、美容ワイン専門の店で、そのワインに合わせたお料理が一皿ずつ出てきて、だから一皿に一つのグラスのワインが出てくるんですね、ボトルで頼まなくていいやつね、ボトルで頼む、あれ楽しいですよね、マリアージュ、それがとっても美味しくて、でも
一皿に一杯ついてくるから、うん、結構最後まで食べると6杯ぐらい飲むことになっちゃって、うん、結構酔いましたお料理も美容の野菜とか魚を使ってて限りなく和食に近づいてる感じなんですね。お魚も焼き加減がすごいレアだったりすごくシンプルな味付けでちょっと面白かったです。それは、うん、何度も訪れられてるパリですけど、はい、一番の思い出ってどういうようなことになりますか。割と私3月誕生日なんですけど、はい、その誕生日の時期に行くことが多くて、うん、まあ、仕事絡みでもね、はい、それでクーポールっていうブラスリーがあるんですけど、うん、そこでよく誕生パーティーしてもらった思い出がありますね。おしゃれですねクーポールってまあ観光客向けなブラスリーでもあるんですけど、はい、でも本当に昔ながらの感じがあって私はすごく好きなんですけどね。誕生日はパリでってたまたまねなんかそういう時期にいつも行っていて、うん、そしてこのメモにはね、はい、大変気になるフレーズとしてなんでしょう、プロポーズってあるんですけどあ、そうですね、パリでプロポーズ、パリでプロポーズを受けたってこと、まあ、今の旦那さんなんだけど、はい、でパリで出会いましたなんですか。いや違います、東京で出会って1ヶ月ぐらいしてから仕事を辞めて、はい、辞めて自分探しのために、そう自分探しのために行っちゃったんですよ。行っちゃったと。でも私は私でワールドツアーとかあったから、そういうのを利用しながらこう会いに行ったりしてて、なるほど。でパリで再会して、再会して、それでまあいろいろツアーのねローディーみたいなことを手伝ってもらったりもしてたんですけど、だからパリだけじゃなくてドイツ行ったりいろいろ一緒に行ってたんですけど、パリで。うん、プロポーズ、うん、どんなプロポーズだったんですか。だってパリを味方につけるってのは男性側の意見から言わせていただくと、ええ、いやそりゃ落ちるでしょって話なんですよねでね、大学時代にパリに留学してた人なので、うん、まあ、フランス語はできるんですよね。だからちょっとなんかかっこいいと思っちゃうじゃないですか。そりゃそうだよどういう、まあ、パリと一言で言えども疲労ございますから、でもすごいベタですよ。だからどのエッフェル塔出た下上上上出たエッフェル塔上、つまりパリを見下ろしながらですか。そうですね。でもね、そこに2人で行ったらそのバンドのメンバー、ギタリストとねローディーの仲良しの2人がね、うん、偶然同じ時間にいて見つけられちゃって、うん、あーみたいな、みたいなそんなこともありましたけど。パリでプロポーズ、それもエッフェル塔の上だってすごい話ですね。そのプロポーズの言葉にはフランス語は織り込まれてたんですか。うん、はい、そうそう、コースターかなんかの裏に書いたんですねコースターの裏に書いてそれを読まれたんですか。パッと渡され、どういう意味っていう、あ、フランス語でまず書かれてたで、どういう意味、そうですね、一緒になる、あ、もう超恥ずかしいこれ本当初めて話したような気がするんですけど、本当にいいですね。ANA World Air Current